おはようございます。今日は何月何日でしたっけ？3月26 3月26日の土曜日だと思います。いつものここに来てます。あ、いいね、あるね。YouTuber の岩さんです。岩さんおはようございます。おはようございます。今日のサイズはどんな感じですかね？見え方、たまに頭ぐらい。おいつも自分の好きなサイズを言うっていうね。やるじゃないか。面はいいよね。良さそうですね。今日は暴風のなんか予報だったんですけど、ちょっと雨がちらちら感じられるかな。これは強敵だな。今日は米さんのところのキッズも入ってますので、一緒に楽しくやっていきたいと思います。冷たい。今日やばい寒いっすよね。下張りしたじゃん。水曜やべえな。何この冷たさ。来たー。ゴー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 。入った途端に風が強くなります。お、いけるんじゃない？いや、崩れ、
いけるいける。いいもみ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 あるじゃないか。いたいた。あら。すんごいなんか冷たいんですけど。もうびっくり。
か板が反則板になってません？だから上手い人は行くんですよ。ビビりはダメなんですよ。全然進まない。はい、ということで全く乗れませんでした。そして冷えクローズです。なんだろう、すごい冷たい。手と足が痛かったです。まあリフレッシュできたと思いますので、今日はここまでです。最後までご視聴ありがとうございました。またチャンネル登録まだの方、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。じゃあまたね。